飲んだかもしれないシリーズということで、今回の、ユッキーです。酒好きな元新潟人のユッキーです。今回は、多分飲んだかもしれない、わかりません、ブリュワーズバーの、絹のような小麦のラガー、これ飲んだんちゃうかな。限定醸造、これね、多分冬限定なんですよ。アルコール度数が 5.5%、 これ生ビールですね。まろやかな旨味と、爽やかな香り。これ、ね、似たようなのこういうのあるんだよ。あー、なんかよくわからへん。原材料が麦芽、かっこ小麦麦芽と大麦麦芽とホップと、あ、ホップだけですね。麦芽、かっこ小麦麦芽と大麦麦芽とホップ。アルコール度数 5.5%。天然水醸造。大麦麦芽を一部使用しております。と書いてありますね。これは珍しい。アルコール度数が 5.5%。ちょっと高め。の生ビール。ちょっと珍しい。小麦が使われてるっていうことは、だいたいさ、生ビールっていうか、ビールって大麦だよね。うん。小麦が使われてるってことは、いわゆる、なんていうの、なんだっけ、ビア、ビールのスタイルで言うと何なんだろう、うん、小麦だからちょっとまろやかな感じなの、わからん。小麦のビールで言うといわゆるあれだよね、なんだっけ、有名な銀河高原ビールか。銀河高原ビール、そう、白ビールですよね。小麦のビールって言ったら白ビールなんだよね。乾杯。あ、ほんとだ。うん。まろやかだ。銀河高原ビールの定番といえる、小麦ビール。文字通り、小麦バッグを贅沢に使用しています。日本で一般的に飲まれているビールは、淡い、透明感のある黄金色、苦味と、酸酸が特徴のピルスナーという種類のものです。ピルスナーは通常、大麦麦芽を使用して作られています。銀河高原ビールは、あれだよね。ああ、ヨーロッパではバイゼンビールって呼ばれてる。これ有名ですね。バイゼンってやつ。最近日本でも、もうそこら辺サントリーとかが、よく、バイゼンとか言って、販売してますけど。まあ、あれですね。まあ、個人的にあんまり銀河高原ビールとかはあんまり好きじゃない。うん。いや、嫌いってわけじゃないんだけど、まあ、たまにはいいかなって感じがするんで。やっぱ俺日本人なんで、やっぱピルスナーが一番いいかなって思ってるんですよね。俺もいろいろビール飲んできましたけど、まあペールエールもうまいんだけど、やっぱなんだかんだ言ってピルスナーに戻ってくるんだよね。やっぱね、やっぱ日本人だなって思う。小麦のビールも確かに美味しいっすよ。ただね、ずーっと飲んでると多分飽きてくる。ヨナイナエールとかもそうなんだけど、いわゆる、ペールエールもそうなんだけど、飽きてくるんだよね。絶対。確実に飽きてくるんだ。あれをどうにかするには、もうペールエールしかない。でね、ペールエールじゃない、ピルスナーしかない。ピルスナーはね、全然ね、飲んでも飽きない。うん。うん。まあ、日本で売られてるビールの中で、まあ、販売量としてはもう、8割方。
あの、一番売れてるアサヒのスーパードライ。あれもピルスナーだし、あの、一番絞り、キリン一番絞りとかもピルスナーだし。まあ、8割か9割ぐらい。まあ、全部ピルスナーなんで。やっぱ一番ピルスナー飲みやすいかなーって。ペールエールもね、うまいんだけどね。ただね、ちょっと苦味としつこい味で、結構、うん。あ、これ飲んでる人がいる。ブログで、2日前。これ。飲んでる人がいました。読んでいきます。すっきりとしていて、ほのかに白ぶどうを感じる清涼感のあるホップの香りが綺麗です。ホップの香りが綺麗です。ちょっと日本語おかしくないか、この人。ホップの香りが綺麗ですって意味不明だよな。なんとなく柔らかさを感じるような気がするのは、小麦のラガーという言葉を読んで思い込んでいるからでしょうか。いや、多分それは違うね。うん、俺ぐらいのスーパー人間になると、もうね、小麦のラガーとか、あの、あれじゃなく、もう目をつぶって飲んだら、あ、やわこいって。あ、これは、まろやか。って答えるだろうね。ああ、サラミ味うめえ。サラミ味もやっぱうめえだ。でもやっぱ明太味だな。うん。日本人は明太子。サラミはね、あのね、普通にね、あの、サラミとして食った方がいい。口に含むと香りから想像してたの、していた味わいと異なり、かなり刺激が強いというか濃厚な味わいです。ほう。俺としては全く濃厚とは思えないですね。炭酸は強めですが滑らかであり、ホップの苦味もそれなりに強い面白い味わい。確かにホップの苦味は強いですね。ただ濃厚かって言われると、むしろ軽やかな。軽やかな。タイプのビールだと思いますけど。柔らかさではなく滑らかで強い味わいのビール。好みですね。まあ、こういう人の感想を見るのもなかなか楽しいもので、ね。あ、俺、こういう感じなのに、意外とこの人は全然全く逆だなぁ、とかね。サントリービール株式会社は限定醸造ビール、ブルワーズバーを全国のファミリーマート、サークル系サックスで、発売していると。いうことです。これサークル系サックスに売ってるらしいぞ。まあ、ファミマね。うん。まあいいや。口当たりが、うん。あのね、口当たりはまろやかなんだよな。こう、スルッと入ってくるんだよね。口にね。口に入れた瞬間、ぬるぬるっと入ってくるんだけど、こうぬるぬるっと入ってきたんだけど、喉にかけて、喉越しがある。うん。それは間違いなく、この炭酸のちょっ
ちょっと強めなのかな、わかんない、確かにちょっと炭酸は、まあ、感じるは感じるか。ちょっと喉越しがある。銀河高原ビールとかと圧倒的に違うのはやっぱ喉越しっていうか炭酸の強さ。銀河高原ビールってこれの炭酸の2分の1ぐらいしか炭酸ないんですよ。本当に。あれ何なんだろうね。あの、銀河高原ビールって本当に炭酸がすっげえ弱いのよね。なぜかって言われると、それは知らない。それはもう制作者に電話で聞けとしか言えない。まあ、俺興味ないんで別にどうでもいいんですけど。俺別に知りたくもないし、あっそって感じ。なぜか炭酸が弱い。で、この銀河高原ビールは若干高い。てか高い。若干高い。279円。もう大体300円近くするよね。この銀河高原ビール。まあ、いわゆる、地ビール。まあ、クラフトビールとも読みますけど。まあ、でも、日本で飲める中で、ね、あの、小麦、いわゆる、バイゼン。バイデンでこのビールを超えるビールは多分ないでしょ。それほど完成度が高い。この銀河高原ビールというのはね。それほど完成度が高い。本当にここの会社すごいよな。ここのね、制作会社。これは、ここどこの会社だっけ？ん？あ、株式会社銀河高原ビール！あ、違ったわ。俺が思ってたのと違った。これって株式会社銀河高原ビールだってすっげえ。そんな会社名なんだ。そんままだ。銀河高原ビール作ってるのって銀河高原ビール株式会社っていうか株式会社銀河高原ビールか。これ結構違うんだよね。俺以前、前株と後株で名前が全然違うっていうの。気づいたっていうか教わったんですよ。社長にね、以前ね、バイトしてたところの社長にね、株式会社銀河高原ビールっていうのもあれば、銀河高原ビール株式会社っていう後株のやつもあり、で、さらに、カッコで株って書いてあって、カッコ株、銀河高原ビールもあり、銀河高原ビール、カッコ株っていうのもあるんで。っていうのも聞いた。だから、もう全く違うんだって。前株、後株、で、さらに、省略されたカッコ株の前株、カッコ株の後株。で、もう全く別会社らしい。
だからそこ注意するようにって言われたことあるな。あ、本当かどうか俺は知らん。うん。多分本当だと思うけど、俺はその社長を信じてなかったからもうどうでもいいと思って。知ったこっちゃない。だけど、でもこの会社は株式会社銀河高原ビールらしい。へえ、そんな株式、ああ、じゃあ、あれなんだね。なるほどね。俺ずーっと、あれだと思ってた。なんだっけ。あの、すんげーうめペールエールの会社。もう、ペールエールってググったら、で、ググると一発で出てくるレベルの。これ、インドの青鬼のヨナヨナエール。ヨナエナエールの株式、あれ、会社？これどこの会社だっけ？会社名がヨナエナエールじゃねえ。あれ？ヨナエナエールじゃねえ。あれこのヨナエナエールじゃねえよね。あ、ヤッホーブルーイングね。ヤッホーブルーイングね。これこれ。産地が長野県でね。はぁ、あ、ヨナエナエールはもううまいとかの、レベルを超えたうまさだよね。俺が金持ちだったら、これ、もう、多分毎日これ飲んでる。あれ？あら、またなんか、画像止まってるんじゃね？おい。はい、申し訳ありません。なぜか、また、ちょっとね、前回に引き続きなんですけど。おかしいなぁ。俺、新しい、ウェブカメ買ったんだよね。同じ型のやつ、同じやつ。ロジクールの、HD ウェブカム270だっけ ?C270 ってやつね。これ、すんげえいいんだけど、なんかあれだな。返品しようかしら。ちょっと勘弁して、マジで、こういうの。で、まあ、話の続きね。ヤフーブルーイング。ヤホーブルーイングなんですけど、こちらは本当に夜な夜なエールが恐ろしくうまいんですよ。俺もこれ5つ星つけたんですけど、値段がだいたい280円ぐらい。で、売ってるんだけど、本当に恐ろしいほどうまいんですよ。これ。金がね、あれば、毎日でも飲みたい。本当にクソみたいなうまい。多分、ビールの中で、俺が、多分、ビールの中で一番うまいビール、か、もしくは三本の指に入るレベルのうまさのビールなんですよ、これは。本当に恐ろしいほどうまい。うん。うん。恐ろしいほど。恐ろしいほどうまい。ただし、値段がやっぱり、やっぱ普通のビールって大体200円ぐらいじゃないですか。それよく80円ぐらい高いってなると、やっぱちょっと手が出ない。っていうのかな。まあ難しいっすよね。まあでも、でも280円でこれは、ああ、うまいなってのはわかるよね。だから本当に、うめえっていうレベル。え？って、思うレベルのうまさ。一応、アマゾンの評価見ますけども、アマゾンで113件のレビューがあって、
5つ星のうち 4.4 星を獲得してるっていう。恐ろしいうまさは本当にみんなわかってるね。これ本当に。うん。化け物みたいなもん、これは。あの、ビール界に現れた化け物みたいなレベル。もう。うん。あの、目をつぶってね、飲むとね、もうね、あの、なんじゃこりゃってなる、レベル。すっげえうめえから。マジでこれは飲んでほしいっすね。うん。俺が3本の指に入る。俺本当にビールめちゃくちゃ飲んできてるけど、ペールエールでここまで驚く、あの、うまいビール多分ないんですよ。うん。ここまで恐ろしいほどのうまさを、誇るビールってないんですよ。ちなみに、アマゾンで言うけど、クラフトビールの売り上げランキング。1位がインドの青鬼。ああ。まあ、インドの青鬼は本当に苦いので、苦さだったと多分、俺が飲んできた中のビールで1、2を争うレベル。で、2位が、グランドキリンの月夜のフェスティバルセットとかいう。これはいらねえな。3位がカールスバーグビール。4位が、ドラフトギネス。ウェブ限定パイントグラス月セット。これはもううまいね。ギネスは俺多分、三つ星の中で、あの、三つ星に入るレベルの、ギネス。うん。ギネスビールは本当に美味しい。おパイントグラスセットか。へぇ、ちょっと欲しいな。パイントグラスセット。パイントグラスセット。パイントグラスセット。一応俺も持ってんだけど。パイントグラスセットって書いてあるけど、これかな?ちょっと形状が違うんだけど。見た感じ。パイントグラスセット。ちょっと細長いな。形状変わったのかな?ちょっと欲しいっすね。この細長い。だ、細長いやつがあるんだよ。ちょっとこれずぶといじゃないですか。あ、でもそんなに、あ、でもちょっと細長いのか。これよか多分、ちょっと細長い系。で、なんか、このラベルのギネスって書いてあるのがちょっとちっちゃくなってて。あー、ちょっとスタイリッシュになってますね。あ、これちょっと欲しいかもしんない。はぁ。でも結構、あれですね。ギネスビールの缶のやつなんですけど、わかってる人多いな。あのギネスビールってね、ここで俺語っちゃうよ。もう時間、何分過ぎてるかも。理解してないけど、まあいいや、語っちゃうけど、あの、ギネスビールって、あれ?あのさ、ギネスビールってさ、瓶のやつと缶のやつ、まあ大まかに言うと、二つに分かれるんだよ。で、もう、缶のやつがうまいっていう俺人間なんだけど、瓶のやつがうまいっていう人間も結構いるんだよね。うん。これはね、このアマゾンの売れ筋はね、4位だけど、缶だもんね。これ買おうかしら。
通にちょっとこのパイントグラス付きが、このパイントグラスがちょっと欲しいな、ギネスの。カールスバーグビール3位なんだけど、俺カールスバーグビールはもう飲んだけど、大してうまくなかったから、もう却下だね。うん。まあ、ぶっちゃけて言うと、もう俺このビールの中で三つ星多分もう決まっちゃったかもしんない、かもしんない。うん。もう言っちゃうけど、多分、ヨナヨナエールとギネス。これはほぼ確定なんですよ。もう一個が多分、多分いろいろ考えた結果、多分、だけど、ハートランドビールじゃないかなって思います。多分、いろいろ飲んできた結果、ハートランドビールかなって。うん。カールスバーグを見て思い出しましたね。うん。カールスバーグはうまくはない、うまいっていう感じではないんだけど。やっぱり、ギネスビールっていうのは、黒ビール。なんです。うん。まあ当たり前なんだけどね。まあ当たり前なんだけど、黒ビールって、あ、スタウトね。もうスタウト。スタウトなんですけど、スタウトのビールって、スタウトのビールって、いろいろ俺も飲んできたんですけど、多分一番ギネスビールがうまいんじゃないかなと思います。うん。本当に、いろいろ飲んだ結果論ですね。うん。結果論ですね。確かにいろいろ本当に飲んできたんですよね。俺も。スタート。ただ、多分まあ、でも、まあ、そうだろうな、うん。で、ヨナヨナエールはペールエールなんですよ。で、ペールエールの中で一番うまいのは間違いなくヨナヨナエールなんですよね。で、俺自身もペールエールっていうのは非常に好きな部類のビールなんで、やっぱこれは入れたいんですよ。三つ星の中で。で、もう一つが、やっぱり日本人なんです。僕。新潟県新潟育ち。言っちゃえば、新潟県新潟市育ちなんですよ。で、ペールエールで一番うめえビールってなんだって話になるんですけど、やっぱね、日本って言ったらペールエールなんですよ。でね、ペールエールで一番うめえビールってなんだって話になるんですよね。本当にペールエールって日本人だからこそ、日本でだからこそいっぱいあるんですよ。ペールエール。ごめん、嘘。なんで俺今ペールエールって言ってたの？あれね。ペールエールじゃなくて、ペールエールはもうあれなんだよ。ヨナヨナエール。ヨナヨナエールがペールエールなんだよ。なんだっけ。ペールエールじゃなくて、なんだっけ。ごめん、ペールエール嘘です。ピルスナー。こういうことたまにあるよね。ピルスナーですよ。ピルスナーで一番上の何かって、俺もいろいろ飲んできたんですよ。本当に、日本人だからこそいろいろ飲んできた。ピルスナーっていうのは日本で一番人気のビールなんで。ね。
で、日本で一番うまいピルスナーは何だって話になってくるんですけど、多分やっぱり多分でもやっぱり微妙なんだよ。確かにいろいろあるんだよな。確かにね、そこら辺は微妙なんですよね。3番目がね、うーって感じなんですよね。でもほとんどの場合、でもね、二つは決まってるんですよね。残りこのピルスナーのビールで一番目のって、やっぱハートランドかな。ハートランドかな。ハートランドビール。ハートランドビールかな。ハートランドビールかなって思うんですよね。でもまハートランドもうまいんだけど、他にもうまいビール腐るほどあるんですよね、日本のビールって。本当にサラセンはまだいっぱいあるんですよ。ああ本当に。探せばね、もっといっぱいあるんだよ。ただ俺が今、思い出せないだけでね。いっぱいあるのよ。ただ、今思い出せる中で、ピルスナーで、うめえっていうのハードランドビールなんですよね。やっぱハードランドビールってうまいんだよな。本当にうまいんだよ。ピルスナーの中でね、ハードランドは本当にズバ抜けてうまいんだよね。確かにね、本当にハートランド本当に香りもいいし、飲みやすい。でいて、すんごい、やっぱ緑のね、ボトルがものすごく綺麗。で、あ、そうだ、あれも思い出した。うまいのもう一つあった。俺が初めて飲んで、ものすごくうまかったビール。多分今だともう キリンの、あれなんだっけ。苦いやつ。もうね、店でしか売ってないやつね。ブラウマイスターか。ブラウマイスタービールもうまいんだよな。最近リメイクされて出ましたけどね。ブラウマイスタービールね。これもクソうまいんだよな。でもやっぱりちょっと濃いよね。濃いっていうかブラウマイスタービールはちょっと濃いっていうのがあれなんだけど。まあでもやっぱり、ちょっと濃いよね。濃いっていうかちょっとしつこい。くどい。くどい。くどいですよね。やっぱり俺の中では、この3つかな。やっぱり。もう3つ星確定しましたね。まあこの動画を見てる人だけですよ。もう大体ほぼ確定しましたね。本当に俺の中で、三つ星に、三つの指に入る
もうこの3つの中ではね、もう順位ないです。だから、1位なんとか、2位なんとか、3位なんとかじゃなくて、もう3つ。全部1位。うん。全部1位。3つすべてが1位ですね。もううまさ。まあ、もう、1位。ただね、全体的にやっぱ高い。ああ一番安いとしても、ハートランドビールはや、まあ若干安いけど、まあでも、あれハートランドビール本当に毎回思うんだけどさ、なんで 500cc しかないの ?633cc のあの大瓶出してくれよ。マジで。キリンさん頼むぜ。なんであれ 500cc しかねえのなんで 500cc しかねえんだよ。マジでさ、大瓶出してくれって。なんであれ 500cc しかねえんだよ。大瓶じゃなくて中瓶しかねえんだよ、あれ。ほんとにさ。大瓶あったら普通にケース買いしまくるんだよ、俺。もう、なんで俺、なんでケース買い、あ、くそ。なんであれさ、ほんとにさ、500ml しかないの。あれ、頭狂ってんじゃないの、キリン。ふざけんなよ、マジで。大瓶で出せよ、大瓶で。なんで小瓶とさ、小瓶と中瓶だけあってさ、大瓶がねえんだよ。ハートランド。マジで、ほんとに飲みてえのにさ、くっそ飲みたいビールだ。ほんとにさ、ムカつくよな。俺がさ、飲みたいビールに限ってさ、販売終了したりさ、中止したりさ、で、挙句の果てにお前、あれだよ。小瓶と中瓶だけな。ふざけんなよ、その。マジで。腹立つわ。これはちょっと甘みある。ちょっとやっぱ小麦ビールだけあってちょっと甘みがあって、うん、香りもは割とあれ、まあ、これは美味しいんじゃないか、うん、3444で腰割れようになりました。